はい、今日のレオちゃんとポンさんとエルサちゃんの一日じゃない、今日です。はい、今の様子、はい、レオちゃんと、はい、エルサちゃんトイレできてるかな。よいしょ、これできてるかな。どきなさい、ドラちゃん。あ、まだ出てないね。変えてくれてんね。変えてくれてたら、ちょっとこれは置いとこうね。はい、朝は出とったからね。また検査しますね。ね。明日ぐらいできたでしょうかな。な、ドラちゃん。ね、はい。まあ、この子もね、やっぱりちょっと、カルタにする方がいいんやろね。やっぱりちょっとちょっと暴行になったりすることが多いからね、やっぱり、ね、はい、りょうちゃん、はい、こんな感じ。りょうちゃん、いつまでもそんなな、そういうなことしてたらな、ダメやよ。なんでかわかるか。まあ今までセンターやったけどな、そんなことしてたらな、センターの座がなくなるよ。な、わかるか。まあそういうことでね、最近ポンさんがねセンターということでね、いろいろね議論になってると思うんやけど、コメントで。まあそれに対して、それのことについてちょっとね、やっぱりもうそこまでね、皆さんがね思われることあるんやったら、もうねあれします、総選挙、 LPE 総選挙しますよ。ね、そのセンター、誰がセンターになるかいうことでね。まあポンさんはセンターになろうってなってたわけじゃないんやけど、まあ言い訳は言われるかわからんけどね。まあここちょうどね、こことここを餌言うたらあかんね、またご飯を与えるときにこうやったらちょっと見ててもおもろないでしょ。ずっとこうやから、こういう動画とてもしゃあないな思って、インカメラにして、まあポンさんとこのレオちゃんのね距離感を見てもらおう思ってね、餌言うたらまだご飯をね、あげるときにね、どんだけの距離感で来てるかいうことをインカメラに見てもらうために、まあちょうどこことここの間言うたらここしかないでしょ。だからポンさんはここのセンターにねおったわけやけど、まあね、レオちゃんがメインやとか、エルサちゃんメインやと思われる方がおると思う中で、まあ、それやったらやったろやないかいと。総選挙。ね。LPC 総選挙。LPE 総選挙ね。うん、レオちゃん、ポンさん、エルサさんね、の総選挙。まあ、それをどうするか言うたら、コメント欄にね、明日しますよ。明日、総選挙しますんで、ね、今回このコメディっていう、ね、コメディに、カテゴリーにしてるこのね、今日のね、レオちゃんとエルサちゃんとポンさんね、の動画にコメントで誰がええかいうことをね、コメントしてくださってね、もう不正もなしのほんまコメントでの決着やからね。うん、まあ、ポンさんファームの人はね、ぜひポンさんをねセンターにねしてもらえたらなと思いますね。まあ、レオちゃんばっかりね、目立ってるからね。うん、最近はそのレオちゃんをね、押しのけて、ポンさんが出てくるっていうようなことになってるから、それやったらね、総選挙あるやないかと。ね、そういうつもりでね、やってたわけじゃないから、それ、ね、けど、やっぱり、おかしいでしょ、ここ、人形ってこんなとこにポンさんね、後で見せますけどね、ハチ公ったら変ですよ、ほんまに。やっぱりポンさんはセンターに出な、ダメな人間やからね。うん、まあ、ぜひ、明日の総選挙で、皆さん、一票でも、ポンさんに入れてあげてくださいね。そんなことでね、これは猫動画やけどって思われる方おるけど、ここはコメディでちょっとやってるからね。うん、それと最後にね、今回からね、オープニングなのでエンディングねつけるんでね、そちらもまたいろいろね面白いの作っていこうと思ってるんで、ぜひ今日からねツイッターのね最後まで見てやってくださいね。それではまたセンターにポンさんが最後かもわからんけど、ね、このままセンターになれるかわからんけど、ね、センターを取らせてもらいます。はい。はい。
それではっていう前にまたねここで突っ込まれると思うけどね、この T シャツね、またに普通書き取るやないかと思われる方ねおると思うけど、うん、まあだけどパンツをね何やったかな、表裏にしてまたひっくり返して表裏で4回着てる人おるからね、なんかそういうの言うてて、それ見てからね、あ2日ぐらいやったらいけるやないかと思ってつけてるんやけど、まあそんな臭ないしね、臭ないと思うけどね、うん、大丈夫 OK。 それと昨日言うてたやつ、これねパックマンってポンさん知らなかったの、これパックマンやね、昔懐かしい、知らなかったほんまにね、ちょっと乳首渡ってね、まあなんか乳首見えたらあかんとかいう動画で言うてはる人もいるけど、まあ今回隠れてるからね乳首ね、その中でさあやりますポンさんね、センターまあこれが一番ええ感じでしょ、ね、エルサちゃんがおってリオちゃんがおってね、それで餌を置いて出てくるのが分かるでしょ、ここね、コウノロクさんね、デヨちゃんね、うん、それでは餌言うたか、ご飯与えますね、はい、ちょっと待ってくださいよ、もうこれはノーカットで、それではこらこら、揺らしなかんぞ、揺らしダメ、まあ君たちはね、あまり映らんようにここでやっぱりレオちゃんとね、エルサちゃんの動画やからね、ポンさんの、まあ、それはちょっと我慢しててね、ただここに入れてあげるからね、いいな、むっちゃ早いわ、むっちゃ早い、こんな育ち盛りやからむっちゃ早いですよ、これドラちゃんも来てるね、はい、チャチャくんも来てるし、ドラちゃんも、はい、チャチャくん、はい、こちら、待ち、マリちゃん待ち、ドラちゃんやろう、ドラちゃん、はい、追いつけへん、これ追いつかない、はい、マリちゃん、こっち置いて、はい、はい、それでは、まだ、あ、まだね、まだもうちょっと、誰かにやれんね、これ、魚くっさなるからね、ほんまに、大変、うん、はい、ここで見なくて、はい、ここ、ここ、はい、それではレオちゃんとエルサちゃんの料理します、まあ、ポンさんのね、近くにどんだけ来るかね、まあ、エルサちゃんも来られへん、あ、今だけ来てもらおうかな、ね、はい、レオちゃんと、はい、エルサちゃんもいる、見えるかな、ここね見えるかな、はい、エルサちゃんのレオちゃん、おいでよ、レオちゃん、エルサちゃん、その間にね、ここら、ヘラにね、入れていかんと、またこっち来るからね、あ、8、8、8、はい、よいしょ、よいしょ、よいしょ、ほい、ほい、エルセさん、ほら、ほい、ほい、さあ、来るかな、まあ、来るいうことをね、練習させてるからね、人間になれるいうことをね、はい、まーちゃん、まーちゃんも早いな、よしやろう、来た、来てないね、エルサちゃん来ました、エルサちゃん、ほらもう近いですよ、ポンさんの方が、これが来れるかいうね、感じで、ちょっと目つき悪いように見えるね、今日は疲れてるからね、ね、こんな感じで、もう こんなことをするからなるやと言われるけどね、やっぱこういうことするでしょうね、あ、レオちゃんも見てる、こっからね、見てるんですよ、ポンさん、あ、エルサちゃん、こんな近いの、あれ、その、あれ、あ、あ、レオちゃん、で、ここ、レオちゃん、レオちゃん、はい、おいで、さあ、それでは、はい、入れた振りね、今の、
来るでしょ、エルサちゃん。もう、エルサちゃんはほんまに生きるのに必死やったもん。チャチャ君偉くてんねん。チャチャちゃん食べんのか？誰？ここは。あ、リングちゃんよ、ここは。ほら、トラちゃん、そんなことやったか。トラちゃん、あるやろ、ちゃんと。トラちゃん。トラちゃん。リングちゃん、こんな、やっぱり。エルサちゃんも同じ来てるじゃん、ほら。すぐそこ。エルサちゃん。美味しいか、うん、これがやっぱりスポンサーが中央に出なあかん理由はそれ。わかりますか、ね、はい、ドラちゃん食べ。ドラちゃんもうちょっとやりますか、ね、このこれが一番やっぱり、ええ感じでしょ。中央にスポンサーがいてるということで、ね、はい、ドラちゃんもうちょっと。ドラちゃん食べるんやな。カリカリだけしか食べへんと思ってたけど、はい、ご飯入れたら、レオちゃん、レオちゃん食べ、うん、なかなか美味しそう。ママとこ行ったの、うん、ママとこ、はい、ちょっと離れたろ。食べへんかな。食べないね。ちょっとポンさんぐるぐる出てるよ、お腹。花やってきた。今日は息子来てね、ハンバーグするということで、ね、後で家帰らなか。マリンちゃん食べ。マリンちゃん欲しいな。マリンちゃんもな、ちょっと太らなあかん。あ、ミミちゃん来て。ミミちゃん、ミミちゃん、ミミちゃん、これもらい。ミミちゃん、はい、ミミちゃん、おい、ミミちゃん、OK、ミミ。あ、エルサさんもうないんか。エルサさん取ってやろう。マジ、エルサさん、エルサさん、やろう、うん、はい、マヤちゃんもよう食べるな。はい、それではね、ちょっと長いんちゃう。7本。マヤちゃん、あ、はい、ミミちゃんおいで、ミミちゃん。ミミちゃん食べ。ちょっと長いから、ミミちゃん、ね、やっぱり。ポンさん、血もめで持とんかな、これ。ほんまに。ね、はい。心を打ったために、ね。徹底的にするかやね。こういう甘えたことをするから、この子は甘えてくるんじゃないかな。はい。エルちゃんで。あ、エルちゃんで。まあ、そんな感じで、ね。明日、総選挙、やります。ね。よろしく。はい。おいしいか、りょうちゃん。おいしい。あれ、エルサさんどこ行った。